津軽屋根は注意ください。次は新川屋に止まります。お待たせいたしました。東武鉄道をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は急行です。電車駅は新鎌ヶ谷、高柳、柏、流山、大阪の森、運河です。運河から先は春日部までの各駅の岩槻、終点、大宮に停まります。次は新鎌ヶ谷、新鎌ヶ谷に停まります。北総線、成田スカイアクセス線、京成松戸線をご利用のお客様はお乗り換えです。お客様にお願いいたします。座席はお互いに譲り合っておかけください。お客様に携帯電話のお願いです。車内ではマナーモードの設定のため通話はお控えください。また、混雑時、優先席付近では電源をお切りください。ご協力をお願いいたします。Next station is Western Express train bound for Omiya. The next station is Shinkamagaya, TD30. Please change it for the Hokuto Line, the Narita Sky Access Line, and the Keisei Matsudo Line. お客様にご案内いたします。お客様にご案内いたします。ただいまから地震発生を想定いたしました電車の停止訓練を実施いたします。一旦電車と回ります。訓練です。訓練をさせていただきます。大変ご迷惑おかけいたします。ご理解ご協力をお願いいたします。訓練を行います。一旦停車いたします。訓練です。ただいま地震発生を想定した列車の停止訓練を行っております。1分ほど停車させていただきます。大変お待たせいたしました。運転を再開いたします。
それでは運転を再開いたします。お待たせいたしました。お待たせいたしました。本日、平成23年3月11日の東日本大震災発生を受け、地震が発生した列車の一般停止止めを実施させていただきました。本日は皆さんご理解ご協力ありがとうございました。では、新幹線となります。これじゃあ、
はい、開示いたします。お元気なぐらです。本日訓練のため、1分ほどおぶりの到着となります。電車を出まして申し訳ございません。新川屋です。